終わりました。どういうこと、ね、何これ言って。そうそう、言ってどうしたん。ちょっとチェックしてみました。あ、チェックしてみました。何これ、何それ、どうやって見るこれ。これ線が入ってる。ちょっとおかしくないのこれ。ん、英語もあるよ。英語どこ、英語後ろ、後ろ、後ろ、ないよ。あった、あるよ。はいはい、読んで。あ、ポジティブ？うん。ポジティブ。マジかよ。やっぱり眠かったんですけど。でもまあね、それは市販のキットだからね。わかんないよ。わかんないよ。チェックしないと。ハニちゃんのピーピーも取ってみれば？じゃあこれ線が多分全部消えちゃうじゃん。一応出ました。チェックした方がいいかな？ほれパーティーパーティーパーティーかな？かな、これまだわからないけどね、それは。あと来週病院行こうか。そうだね、ちょっとチェックしてみてだね。そうだね、大丈夫これ、なんか1分から3分待たなきゃいけないよこれ。もう待ちましたよ。あ、復興だったりとかじゃん。振らないよ、置いとくだけだよ。あ、そう。うん、どこピピに入れたの？ん？ピピに入れたの？これ今かぶせてる部分。あ、ここある。そう。入れて。そうそうそう。今それ蓋をしてるだけ。あ、そう。中にピピがある？ピピあるよ。ええー。何それ？だって。ああ。どうかな。ちょっと。ゆう。てれとね、病院行こうかね。はい、行きましょうか。病院行こう、はあ、チェックしてみましょうか。チェックしてみよう、これ。え、これ買った時、なんか2000じゃないよね。これプレインじゃないよね。2000じゃないよ。ドッキリじゃないよね。じゃないです。今日買ってきました。あ、そう。マツキヨで。なんかちょっと、なんで熱い手が。それは、せちゃんのピッピ？急に手が熱くなってきた。え、なんで？ここ、手が。本当、なんで？わからない。妊娠ちゃう？違うな、これやば、お父さんなるわ。どうしよう、休み取るわ。イエーイ。結局さ、これどうやって見方はちょっと教えて。見方、ああ、兄ちゃん知らないの？知らないよ。これ、ああ、これピピ入れるじゃん、こうやって。ああ、入れてまずピピするよね。そうだよ、まずピピします。誰のピピ？いや、自分のでしょ。自分のピピ、はいはい、はい、これこうやって計量のね、カップにね、カップに入れて、そうピピするでしょ。あ、もしこれね、あのシューティングちゃんとできなかったらビショビショになっちゃうよ。あれもやったことあるよね。あるある。私はわかるでしょ、私ちゃんと入ってたよ。入る、まあ、そりゃそうだよ、男性はそうでしょ。で、ここ入れるじゃん。で、これ、うん、これ外すと紙が入ってるのよ。あ、で、それをピピの中にこうやって入れるの。そのこれ全部入れちゃダメだよ。え、今中入ってる？この中、耳、ピピ。これでしょ？うん。紙。こういう感じ。あ、それがピピ？いやいやいや、この紙みたいなやつを。でもピピがあれでしょ、アブソープしてたでしょ。絶対匂いあるでしょ、それ。なんで匂いの話？あ、はいはい。で、これさ、入れるでしょ？はい。で、置いとくのよ、10秒。で、終わったら、これ、カプセル。カプセルじゃないわ。カバーして置いといて、うん、こうやって上に上げたりしちゃダメだよ、このまままっすぐ、うん、そして置いといて1分ぐらい経ったら見るじゃん、うん、で終了の合図が出るのよ、ここにサインが。ああ、なんかテスト完了っていうこと。そう、あ、だから右側のこのマークはテスト終了の意味、うんうん、これがあったらもうここに判定出ましたよってこと。ああ、あるかどうかっていうこと。そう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 。で今回はあったんだけど、もしなかったら、うん、じゃあ終了の線だけしか
ないってこと。線が1本しかないってこと。ああ、その終了の線だね。そう。終了の線は一応測りましたよっていうことでね。そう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 。検査できたよっていうこと。で、本当に妊娠なるかどうかはその、うん、そのね。こっち右。ああ、左か。左に線が出ると妊娠ですってなる。スイちゃんやった時はね、結構早かったのよ。早かった。左からね、なんか十字、うん、クロスみたいなのがふわーってこう浮き上がってきて、でちょっとしたらもう一本の線になってた。で結構濃いからさ、あピピが濃い？違うよ。何が濃い？線の色だよ。ああピピが濃いってそれ必要ないでしょ。でここも線ピーって出て、こっちもピーって出たから、あもう終わりだねって。あでね、これ初めはネガティブになってて、うん、10分経ったらポジティブになるって人もいるんだけど、うん、それは違うんだって。何が違うの？それはあの妊娠じゃないってこと。あ、そういうこと、うん、1分っていうのが正しいは1分すぐ結果出たやつが正しい。そうそうそう、うん、でも10分待ってたら線が入ってくること、それが正しくない、うん、そうなのよ。おそれが違うんだって。だからずっと待ってれば線が出て、あ妊娠したって思ってもそういうわけじゃないんだって。あそしたらさ、男性のピピさ入れてたら、うん、10分待ってたら2線になるかな。なるかもよでこれ線が入るのは HCG っていうホルモン。あーちょ私知りたくない、それ頭痛い。まあまあまあ、まあ、あの意味は子供、赤ちゃんの、うん、種があったらここに線が出ますよっていう種。まあまあホルモンね。ああ、そうそう、はいはいはい、赤ちゃんがいる と, ちょっと新しいホルモンできて、そのホルモンがピピの中に入るのよ、うん、でこれが出ますよってこと。わかるかな、うん、そのだから赤ちゃんのピピと、うん、赤ちゃんのピピじゃない、じゃない赤ちゃんのピピじゃない赤ちゃんのピピとお母さんのピピ混ぜてるから、そう、それがなるっていうことかな。いやーちょっとそこはピピじゃないよ。だって赤ちゃんまだ形できてないもん。でもね、でもね、うん、心臓、うん、脳、うん、いろんなね、うん、中のさ、うん、臓器、うん、ちょっとずつできてるんだって。それそれでしょ、ね、すぐできたら怖いんじゃん。おかしいよ、うん、ちなみに大事な説明なんだけどさ、いくらこれ。これ、うん、あ値段いろいろあるんだけど、スイちゃんが買ったのは510円。なんかもうちょっと安いものあるよね。いやいやいや、これ一番安かったよ。あ、じゃあなんで高いもの買わないの？なんか私貧乏ような感じ。高いもの買ってください。すぐ買い、あ、買って、買いて。大丈夫大丈夫。もうちょっと10本ぐらい買ってて。ってことでした。